皆さん、こんにちは。源氏物語イラスト役の愛です。この動画を見て、最強の古文速読力を身につけましょう。まずは、この動画の構成についてご紹介します。はじめに、これまでのあらすじを挙げていますので、途中から見ても全然問題なく入れます。次に、イラスト役本編。原文の後に、現代語訳とイラスト訳が流れます。直訳とイラストのイメージをセットで見ることで、古文目線が鍛えられます。慣れるまでは大変だと思いますが、5分くらいですので、頑張ってみてください。さらに、本日の重要古語。また、文法や知識についても解説しています。最後までご覧くだされば、古文速読のための知識も身につきます。楽しみながら、源氏物語を原文で読んでいきましょう。今回も、第4条、夕顔の巻からのイラスト訳です。桐壺帝の第二皇子として生まれたものの、臣下に降格した光源氏。亡き母によく似た藤壺の宮への思いを秘めながら、数々の女性遍歴を重ねています。光源氏17歳、五条のささやかな夕顔の咲く屋敷で、ひっそりと住まう女性と恋に落ちます。五条の敗因で、二人きりで過ごしていた時、恨めしげな女のもののけが現れ、夕顔は亡くなってしまいました。従者の惟光が、彼女を埋葬するため山寺に赴き、光源氏は一人、二条院に戻り、悲嘆に暮れていました。では、この後の展開、行ってみましょう。日、暮れて、惟光参れり。かかる汚らいありと、のたまいて。参る人々も、皆立ちながら、まかずれば。人、しげからず。召し寄せて。いかにぞ。今はと、見果てつや。と、のたもうままに。袖を、お顔に押し当てて、泣きたもう。惟光も、泣く泣く。今は限りにこそは、物下もおめれ。長々と、こもりはべらむも、りんなきよ。明日なむ、日、よろしくはべれば。とかくのこと、いと尊き老僧の、愛しりてはべるに。言い方らいつけはべりぬる。と、聞こゆ。お楽しみいただけましたか？単語や文法は頭に入りましたでしょうか？今回の重要古語はこちらです。また、文法事項はこちらです。ようやく惟光が山寺から戻ってきました。光源氏は一縷の期待を持って夕顔の様子を聞きますが、やはりダメだったようですね。日取りが悪くない、ということで、明日、葬儀の手配をしてきたようです。さて、今回は、敬語の種類についてご説明します。尊敬語は、主語に対する敬意表現で、何々なさる、を、何々になるなどと訳し。謙譲語は、目的語や保護への敬意、つまり、客体に対する敬意で、何々申し上げる、を、何々するなどと訳し。丁寧語は、話してから聞き手、また作者から読者への敬意表現、つまり、対者への敬意で、です、ます、ございます、と訳す、という話は、
先週の動画でもお伝えしました。今回は尊敬語の訳と元の動詞をお伝えしますね。今回出てきた尊敬語は、のたまう、めしよす、そして、ものしたもう、です。この3つは、出てきた時点で、尊敬語、と、丸暗記しましょう。まず、のたまうは、言うの尊敬語で、おっしゃる、と訳します。のたまうと出てきた時点で、ここまで丸暗記で覚えましょう。次のめしよすは、めす、が、呼ぶ、の尊敬語です。めしよすで、お呼び寄せになるですが、めす、は、お呼びになる、という以外にも、お召しになる、とか、召し上がる、などとも用いる多義語です。現代でも、そう使いますよね。なので、現代と同様、文脈判断を要しますが、尊敬語であることは間違いないので、ここは丸暗記しましょう。そして、ものしたもうですが、これは、ものす、という大動詞にたもうがくっついた形です。たもうは尊敬、謙譲の2種類がある多義的敬語ですが、ものしたもうとなった時点で、必ず尊敬語になります。ものす、は、多く、行く、とか、いる、の大動詞です。なので、行きなさるとか、あらせられるとか訳すんですが、いずれにせよ、いらっしゃる、で、こと足りますよね。したがって、ものしたもうとなった時点で、いらっしゃる、と訳すことを丸暗記しておきましょう。このように、尊敬語は、元の動詞と訳を丸暗記するもの。敬語の種類だけを丸暗記するもの。訳だけを丸暗記するもの。そして、たもうや、たてまつる、マイルなど、尊敬語と謙譲語の両方の意味がある多義敬語もあります。こちらは文脈判断するようにしましょう。さあ今回も第4条、夕顔からのイラスト訳でした。第1条、切り壺からここまでの再生リストは説明欄のリンクに貼ってあります。よかったら日々の受験勉強のサポートにお使いください。最後までご覧いただきありがとうございました。何かお気づきのことがあれば、コメントいただけたら嬉しいです。それではまた。